なんで新聞あったの？これで使い方はおしまい。これあるじゃん。大丈夫。これあるじゃん。大丈夫。オッケーオッケー。ほら。これを何枚か破れば使える。人参だ。焦げただけやん。たらもうくたになってるだけこう。あちゃあちゃあちゃ。火つける。紙が燃えてるだけなんだよね。いけたのがいけてないのか。